おはようございます。たかしです。本日は6月14日水曜日、ただいま6時24分。それではポンド円のトレードポイントを見ていきましょう。最初にお知らせです。ドル円とゴールドの相場分析をポストプライムという SNS で無料配信しています。ご興味があればポストプライムへの無料登録とチャンネルフォローをお願いします。詳細は概要欄にあります。また、Twitter での先出し配信を始めました。条件が揃えば勝率がかなり高い配信ですので、Twitter のチェックもお忘れなくお願いします。それでは冷やしから見ていきましょう。昨日の冷やし大陽線ですね。かなり大きめの陽線で直近最高値を更新していったという形になります。ただし現在はずっと高値更新をしている中でどこまで上昇するかわからない。そしてストキャスティクスは高値圏というところで基本的にはこの上昇トレンドに乗っていくんですが、いつ調整の大きめの下落をつけてもおかしくないところにありますので、そこは注意ですね。基本は上昇トレンドなんですが、今 GMMA との乖離も進んできてます。これどの時間軸もそうなんですね。ですので一度 GMMA 付近まで戻す動きをする可能性がありますので、その辺は注意ですね。昨日上昇してきたから本日もどんどん上昇するんだとは思わない方がいいと思います。また本日も夜に生産者物価指数、そして夜中には FOMC とありますので、その辺は注意ですね。そのあたりで大きく動く可能性、昨日のような乱高下をする可能性もありますので、そこは注意してトレードしていく必要があります。チャンネル登録してね。では4時間足です。今まで動いていたこの緑のライン、オレンジのラインで挟まれた中で動いてきていたんですが、そこを今上抜けてきましたので、このままどんどん上昇していく可能性もあるんですが、そろそろ一旦の天井は疑っておきたいところですね。よくある動きとしましては、こういう先細りの三角形からダラダラと下落していくパターン、そして今回みたいに一度上抜けて上に振ってから下落するパターンっていうのもありますので、今回はもしかするとここからの下落になっていく可能性もあります。ただ下落と言いましてもさほど大きく下落するとはイメージできませんので、下落したって一旦はこの紫のライン 174.4 付近ですね。ここが1時間足の目線切り替えポイント。そして深く下がってきたとしても 172.5 付近、ここのオレンジのラインが4時間足の目線切り替えポイントと考えてますので、下落してきてもこの辺りかなというところ。今は一旦押しをつけてほしいので、昨日の上昇に対して今 GMMA との乖離が進んでますよね。今 GMMA とのこの距離ができましたので、そこに向けてじりじりと下落していく、そういったところからの次の上昇っていうのを見ておくのがいいですね。基本的には今このオレンジのトレンドラインに沿って上昇中ですので、このトレンドライン付近まで戻す可能性はありますが、ここから角度が変わってますよね。こんな感じです。ですので今この上昇の角度が急になってきましたので、この急角度でどこまで進めるかっていうところですね。基本的にはこの内側のトレンドラインぐらいまで戻して、そこからの次の上昇の流れっていうのを見ておくといいと思いますが、トレンドラインっていうのはあまり角度が急になりますと、一旦下抜けるっていうことも考えられます。下抜けた場合はこの外側のトレンドラインぐらいまで戻してきますので、その辺に注目です。まずは一旦の押しを待つ。そこからの次の上昇の流れを見ておく。ストキャスティクス高値圏にありますので、ここからロングエントリーしていくのは優位性がありません。もちろんまだ上昇する可能性はあります。どこまで上がっていくのかが今わからない状態ですので、どんどんと上げていく可能性はあります。で、過去にも話しているんですが、ターゲットが177円ぐらいっていうのを話してました。で、今だいたいターゲット達成ですよね。現時点で176.8 付近のところにありますので、だいたい177円というターゲットは達成してきております。ここを達成した場合、次のターゲットが180円ぐらいになりますので、現在は次のターゲットの180円を目指して上昇していくと考えますが、このまま昨日みたいな一直線でどんどん上がっていくとは思わない方がいいと思いますので、まずは押しを待つ。その押しをつけたところからの次の上昇で180円ぐらいまでっていうところを見ておくのがいいですね。では1時間足です。1時間足では急上昇しすぎてどこを見ていいのかがよくわからなくなってくるんですが、昨日のこの上昇ですね、先ほどのトレンドラインから、現在の高値までに一旦フィボナッチリトレースメントを当ててます。もちろんこの高値更新をしていく可能性もありますので、高値更新をすればまた当て直すんですが、現時点で一旦天井をつけたと考えますと、本日の押しは 23.6% の 176.3 付近、もしくは 38.2% の
175.9 付近というところを見ておきたいですね。そのあたりまでじりじりと下落してくれば、そこからの次の上昇の流れっていうところを考えておくのがいいと思います。で、今4時間足では結構トレンドライン急な角度でしたけれども、1時間足にしてみたらそれほどでもありませんので、今までのこの動きを見てますと、もしかするとこのトレンドラインぐらいまで戻してきてもおかしくないのかなと思いますが、今1時間足の GMMA がまた上を向いて、先ほど4時間足もそうでしたけれども、昨日の急激な上昇がありますので、まずは1時間足の GMMA 付近までの下落を待ちたい。下落できないのであれば現在地付近でもみ合いになって、この GMMA が上がってくるのを待つ、そういう感じですね。そして GMMA に押しをつけたところからの次の上昇っていうのを見ておくといいと思います。まずは GMMA 付近まで押しをつけるのを待つのがいいと思いますので、今強く上昇しているからといって、この昨日の上昇に乗れなかったから、本日は朝一から上昇に乗るんだっていう感じで、今すぐロングエントリーなんかをすると最高値をつかむ可能性がありますので、今ちょっと上昇気味ではありますが、ここからの上昇をイメージするのではなく、一旦押しをつけてからの押し目買いをしていかないと、最高値をつかんでそこから大きく調整の下落をするっていうことも考えられますので、その辺は注意していく必要がありますね。ですので本日のポンド円に関しては一旦の押しを待っていく、焦らずに調整の下落を待つのがいいと思います。それでは本日は以上です。この動画がわかりやすいと思ったらいいねとチャンネル登録をお願いします。そして最後にお知らせです。YouTube のメンバーシップでは初心者の方向けの丁寧なスキルアップ動画を毎週更新しています。トレードの基礎が学べるメンバーシップにご興味があれば一度お試しください。また初心者ではないけど安定して勝てないという方はポストプライムでのプライム会員をお勧めしています。こちらは YouTube のメンバーシップと違って2週間の無料期間があります。7月からプライム会員価格を値上げしますので、少しでも気になる方はお早めの行動がお得です。今登録すれば値上げ後も今の価格が適用されます。ぜひ無料期間を有効にご活用ください。詳細は概要欄にあります。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。たかしでした。バイバイ。インジケーターの使い方解説ブログを書きました。GMMA、ストキャスティクス、MACD の使い方について詳しく書いてます。まずは一度目を通してみてください。きっとスキルアップのお役に立てると思います。インジケーターは何気なく表示させるのではなく、理解して使いこなすことが大切です。また、インジケーターを使ったエントリー手法のテキスト販売を始めました。こちらは初心者から中級者向けですが、初心者の方向けの初級編もご用意しています。勝つための聖杯なんてありません。だからこそ地味にコツコツとスキルを積み上げていくものです。このテキストはそんな方のお力になれると信じています。せっかく FX を始めたのですから、明るい未来を夢見て頑張りましょう。